アホ試合。中日、安明やら歌詞で4点差同点に追いつかれるもすぐ勝ち越される。あの流れで勝ち越せるって来てるんちゃうか。9回1アウト満塁になりました。ダメだ、何やっとんねんこのクローザー、笑い。あ、同点、交代、安明、クローザー空いてる、逆転されました。はい、終わり。まあ今日はもう負けだろう、カード勝ち越してるからいいよ。何点取ったら勝てるんだよこのチームは。ライデル3本で終了。これはひどい、阪神が負けたのに。これが真のクローザーナンバ試合見てるか。客とジャクソンがとにかくかわいそう。山安、楽しんでいただけたかな。ブーイングしたら訴えるやついるからやめとけよ現地。まあとても優勝できる戦力ではなかった。これは終身名誉優勝候補潮流中日ドラゴンズ。グロい試合だったわ。中日打線に5失点する伝説の中継ぎ陣、安明は出た試合打たれて負けるたびに1億ずつ返してよ。冗談抜きでドジャースの中継ぎの誰よりもすごいぞライマル。本当勢い殺す負け方好きね。また来のアレ神宮打ち合いの生成をなら負け。この試合どれがワーストや。オメガ、安明がまた伝説を作ったな。仕事終わって今帰宅、1点差か惜しかったのかな。マージュン争いしてないし多少はね。野球は7回までベインの主催試合はそうしよう。負けは安につけといて。山崎康明 3.52、 森原さん16、これが勝ちパターンの投手です。中日は何を諦めてないや。